ちゃんとなんかそれに適したキャラを、まあ最初は仕方ないですけど、次のリスポンまでとかに、なんだろうな、相手のキャラクター見て、やっぱこっちの方がいいかなとかって変えることも結構大事だなと思いますね。なんか多分エイムとか全然なくても戦えると思いますけどね。ちゃんとキャラクターの相性が合ってれば。あとは味方とのその相性もあるけど。やばい。このマックリーっていうキャラクターはアタックヒーローなんですけど、E キーでフラッシュを投げれるんですよ。で、フラッシュ投げたらこんな感じで、当たったキャラクターは一定時間、ひるんじゃうんですね。で、攻撃は、この単発打ちと、ミニクリックの6発自動で出るバースト打ちがあります。なので、フラッシュを当てて、あ、ミニクリックをぶち込むと。で、シフトを押すとローリングできるんですけど、これをすると、すぐにリロードをしてくれます。ちょっと見ててね。今6分の3じゃないですか。6分の6。だから、まあ、一連の流れとしては、例えばタンクみたいな HP すげえ硬いようなやつに対しては、フラッシュ当てて、6発ぶち込んで、またすぐリロードして、また6発ぶち込むみたいな動きをすると、速攻タンク落とせます。要は12発うまくいけば入るので、あとはまあフラッシュを当てるためにワーとこのローリングを最初に使って前を一気に詰めるっていうやり方も有効っすね。まあ、ああいうトレーサーみたいな動き速いキャラクターに対しても、フラッシュ使えば動き止めれるので。まあ、トレーサーに関しては動きが速いので、まあ、こんな感じでフラッシュ当てれば、うまく当てることができれば勝ち確っすね。で、こいつのウルトは、あ、もう死んじゃった。敵がいねえ。あ、ダメだった。まあ、今マークみたいに出てたと思うんですけど、 あれが赤いマークと一緒に重なったとこで撃つと、何ダメージだっけな？ 600 ダメージ？ 400 だったっけ？まあダメージ入るんですよ。だからこれをうまく使えば敵を一掃できるという まあ最強のアタックヒーローですね。バスチョンもこんな感じで、フラッシュ当てると動きが止まるので。まあ割と単発で違ううまく当てれれば、
トリプルキル。で、まあ、キャンセルしても、フルトル、50% 残るので、まあ、もしダメでも、キャンセルしてしまえば、またすぐに溜まるので。やべ、死ぬ。ありがとう。まあ、エイムに自信がある人はまくり使えば超活躍できますね。まあ、フラッシュを当ててしまえば絶対に殺せるので、まあ絶対じゃないですけど、まあ、ほぼ殺せますね。こんな感じで一気に 4,5 人は一掃できる力持ってますうまくいけばですけどね。